Facebook さん出てないですよ。被害届けっていうところでも警視庁が、警視庁がもう動いてるらしいですね、はい、でそういうふうな情報もきっと入ってるっていうふうなことを勘案して、これはまあ刑事裁判になった時に自分の罪を問われないというふうなところを最終ラインにして争うっていうふうなことで、そのためのこの会見になってるんじゃないかなっていうのが、あの昨日の会見を聞いた印象です、ね、だからもうあのどう思われるかはいいんですよ、うん、そこじゃないんですね。だから罪を問われるか問われないか、刑事罰問われるか問われないかっていうところですね。いや僕もおっしゃる通りで、あのもう彼らの主張は一貫してあのパターンが決まっていましたよね、はい、あのコーチは言ったことは認めるけども、その気持ちは違うんだ、はい、それから監督の指示はなかった、で監督はいやそれはあの私は一切関与してませんというようなことですけど、これスポーツの立場から見る声ですか、見る声、突っ込むところはいっぱいあるんですよ。